はい、皆さんこんにちは、しなたんです。はい、今回はですね、だいぶ最近暖かくなってきて、そろそろちょっと春をね意識し始める頃かなって思うんですけど、今回はですね、冬の季節からも着れて、さらに春まで着ていけるようなアイテム、主にトップスなんですけど、それを3つ紹介していきます。で、この3つのアイテムを使って私なりの冬コーデとこれからの時期着れる春コーデを紹介していきたいと思います。なので合計6つコーディネートを紹介していきます。よかったらぜひ最後までご覧ください。ではレッツゴー。はい、それではね、紹介していこうと思うんですけど、今回そのメインとして使っていくアイテム、すべてですね、シャギーっていうブランドのものを使っていこうと思います。多分聞いたことある方もいると思うんですけど、最近インスタでもすごく話題で人気なブランドさんで、私もそうなんですけど、結構海外系のファッションが好きな方にはとってもおすすめなブランドさんで、ズータウンでも買えるブランドなんですけど、シャギーのクリエイティブディレクターさんがいて、モード、ストリート、カジュアル、この3つをね、キーワードにして、自分らしさを貫いて他人に媚びないような強さと、かつ女性らしさも合わせ持ったスタイルを作っているそうです。めちゃくちゃドツボのアイテムがとっても多くてですね、その中から今回アイテムを3つ使って、それぞれ冬コーデ、春コーデと私なりに着回していきたいなって思います。はい、ではまず1個目に使うアイテムが今着てるこちらのパーカーでございます。これね、めちゃくちゃ可愛いんですよ。タイダイ柄、結構もう去年ぐらいから流行ってると思うんですけど、また今年もね注目されている柄なので、トレンド感も出るかなっていう風に思います。で、今私これ着てるのがチャコールグレーなんですけど、ちょっとなんかこう青みがかった感じのグレーなので、とっても合わせやすいです。デニムとかでもすごく相性いいと思うし、モノトーンとかで揃えた時もちょっと青みがかっているので、なんかこうシンプルすぎないというか、でもとっても落ち着いたカラーなので、派手派手になりすぎなくって誰でも多分着やすいと思います。このオーバーサイズ感もめちゃくちゃ可愛くて、フードもね割と大きめに作られていて、小顔効果もあるし、シルエットもすごく綺麗なので、1枚で着た時とかちょっとブカッとしてる感じがやっぱり可愛いなっていう風に思います。あとはね、これ素材がすごくいいんですよ。綿 100% でできているので、シーズンレスで着れるかなって思います。夏でもちょっと肌寒い時とかに着たりもできるし、冬だったら中に着込めばいいし、本当にいつでもオールシーズン着れるものになってます。今結構お家で過ごす時間も多いと思うので、部屋着とかにもね楽だしいいなって思いました。ということで、こちらを使ったコーデ、まずは冬コーデを紹介します。じゃん、こんな感じにしてみました。冬なのでね、結構着込んだ感じのコーデになっているんですけど、綿素材なのでちょっと1枚だけだと冬はやっぱりちょっと寒いかなって思ったので、中にタートルニットを合わせています。まあ、重ね着することで防寒対策もできるし、あとはおしゃれに見えるので、こういった白のタートルネックとかだとすごく合わせやすいのでおすすめです。で、パンツはスウェットパンツ、ラフな感じのコーデディネートがすごく流行っているので、パーカーにスウェットを合わせてラフなスタイルを作ってみました。まあ、でもラフなコーデだけども、ちょっとこう引き締めたいなっていう風に思うので、かっこよくコーデも締まるレザーのねジャケットを羽織って、足元はブーツを履いてね、ちょっとストリート感もプラスしてみました。やっぱりこのシャギーの提案するスタイルっていうのが飛びないようなスタイルだったので、今回私もちょっとかっこいい感じの海外っぽいスタイルを作ってみました。はい、ということで冬コーデはこんな感じでございます。では続きまして春コーデを紹介したいと思います。春コーデはじゃん、こんな感じでーす。今回このパーカーを1枚で着たいなって思ったんですけど、私168センチで背が高めなので、1枚だとちょっと短いかなっていう気がしたので、高身長の方とかはショートパンツとかを合わせるのがいいかなと思います。今回はレザーのショートパンツを合わせてカークチナコーデを作ってみました。だけどシルエット的には足もちょっと出したりとかして、女性らしさもありつつ、やっぱり春コーデなのでホワイトの小物を使ってちょっと明るさも出して春っぽさも出してみました。で、すごくシンプルなコーデなので、なんかキャップとかをかぶってあげるとよりおしゃれに見えるかなっていう風に思います。このコーデもですね、柄がせっかく可愛いのでパーカーをメインとして着たいなって思ったので、他のアイテムはモノトーンでシンプルな格好にしてみました。はい、というわけで春コーデはこんな感じでございます。はい、では続きまして2つ目のアイテムを紹介していきます。じゃじゃん、こちらです。こちらがフリンジフェイクレザーシャツでございます。名前の通り、このね胸のところにフリンジがついてるレザーのシャツです。フリンジがついてることによってよりトレンド感もあったりとか、シンプルすぎないので、これ1枚でもとってもおしゃれに見えるアイテムです。これもですね、このパーカーと同じようにちょっとオーバーサイズになっています。で、これもねセットなんですけど、リボンがついてくるので、これでこうウエストをキュッと縛れば1枚でちょっとワンピース風な感じでも着れるので、結構着回しもねたくさんできるアイテムになってます。しっかりとコッケもついてます。で、後ろにはスリットが入ってたりとかして、すごい細かいところまでデザインがこだわられていて、こちらもとっても可愛いですよね。素材も結構肉厚な感じの素材で、重みのあるような高級な感じというか、着ていてもしっかりとあったかかったです。なのでこういった季節の変わり目とかでもすごく大活躍してくれるアイテムになっております。はい、ではこちらもね冬コーデ春コーデそれぞれ紹介していきます。
ていきます。じゃあまずは冬コーデ、今回はこんな感じにしてみました。今回このシャツをアウターとして着てみました。最近あったかくなってきたのでこれ1枚でも全然いけるかなって思うんですけど、中に今回はですね普通のこうジップのパーカーを重ね着してみました。ちょっとこうフードを出す感じでレイヤードして雰囲気をちょっと変えてみました。もちろんこれ1枚で着ても可愛いんですけど、このパーカーがあることでちょっと抜け感というかそういうのも意識して今回は重ね着してみました。今回合わせたボトムスなんですけど、この素材に合わせたレザーのパンツを履いております。セットアップ風な感じで合わせてみました。レザーのアイテムって季節感の出しやすいアイテムだと思うので上下レザーで合わせて、中もねタートルネックで結構防寒対策はバッチリかなって思います。このコーデブラックを多めに使ったコーデなので結構タートルネックで首も詰まってるし上下ブラックだしっていうのでちょっと重たくなりがちかなっていう風に思ったので、足元もちょっと抜け感を作りたいなと思って白のスニーカーを合わせております。バッグは柄合いのものを持ってきてそこもアクセントにしてみました。はい、ということで冬コーデはこんな感じでございます。続いて春コーデを紹介していきます。今回組んだ春コーデはこんな感じです。さっき説明したようにこれ1枚でワンピース風な感じで着ても可愛いかなって思ったんですけど、さっきの1コーデ目がちょっと足を出していたようなコーデだったので似ちゃうかなっていう風に思って今回は羽織として使っていきました。このレザーのジャケットだけでもね十分本当に暖かいので、中はこのぐらいの薄着でも全然いけるかなって思って白のキャミソールを合わせました。パンツもさっきは同じ素材のレザーのパンツだったんですけど、それだとやっぱり春には重たいかなっていう風に思ったのでデニムを合わせています。でデニムもちょっと薄めのデニム、色が淡めのデニムを持ってきてより春らしさをプラスしてみました。でシューズはこのジャケットの色に合わせてブラックのヒールのあるブーツを履いております。結構レザーって春夏に着るには重たいアイテムかなっていう風に感じる方もいるかもしれないんですけど、こういった羽織れるような感じのアイテムとかだと中でバランスを取ったりとか他のアイテムの色合いとかによっては結構印象がガラッと変わって軽く見せられると思うので、全然春でもこういったジャケット着れると思います。はい、ということで春コーデはこんな感じでございました。では続いてでラストになります。3つ目がじゃじゃーん、こちらでございます。これもね超可愛いです。テイクレザーパワーショルトップスでございます。これね着なくてもわかりますよね可愛いって。流行りのちょっと肩にボリュームのある感じのデザインになっていて、でここにねゴムが入ってるんですよ。これこういったトップスとかって結構肩から袖がずり落ちちゃうこともあると思うんですけど、ゴムが入ってるのでそういう心配もなく着られます。パワーショルって結構腕がこうごつく見えがちなアイテムだと思うんですけど、これねデザインがね手首にかけてちょっとこう細くなっていくようなシルエットになっているので、逆に腕がね細く綺麗に見えるんですよ。とってもめちゃくちゃ形が綺麗です本当に。しかもこの前のデザインもスクエアっぽくなってて、デコルテもねめちゃくちゃ綺麗に見えます。なのですごく着痩せするトップスだなって私は思いました。しっかり裏地もついてるし、あとこれねパッドが入ってるんですよ。なんとびっくりしました私、パッドも入ってるんだと思って。だからこれ1枚で着れちゃいます。中に下着を着る必要がないので下着の紐が見えちゃうとかそういうこともねなく安心して着れるのもねとってもいいなと思いました。後ろはこんな感じでゴムになっててギャザーが入ってるので結構伸びるんですよ。なので苦しくもないし体にフィットしやすいので、前にかがんだ時とかもお胸が見える心配も少ないかなっていう風に思います。はい、ということでこちらも冬コーデ春コーデ着回していきます。まず冬コーデを紹介していきます。私が組んだ冬コーデこんな感じでございます。結構短めのトップスだしちょっとお腹もチラッと見えるぐらいの丈感と胸元が結構空いてるデザインなので、アウターに今回はファーのジャケットを羽織ってしっかりと季節感もね出しております。ハイウエストのボトムスとかを持ってきてあげると足長効果もあるし、お腹の露出も気にならないかなって思うので、ハイウエストのグレーのスラックスを持ってきました。今回も全体的に落ち着いた感じのカラーで大人っぽく仕上げてみました。トップスが結構女性らしいデザインのアイテムなので、割と他のアイテムはメンズライクな感じっていうか、キャップもスポーティーな感じでメンズライクなアイテムだし、スラックスもミニセックスで着れるアイテムだと思うので、そこら辺でバランスは取りつつ、まあ、でもせっかくのこのね女性らしいデザインを生かすために足元はヒールにしたりとか、バッグもちょっと小ぶりなパールがついてるような女性らしいアイテムを持ってきてミックススタイルみたいな感じでコーデを組んでみました。これの可愛いポイントはやっぱりアウターを脱いだ時のギャップかなって思うので、お店行った時とかアウターをバッて脱ぐと思うんですけど、なんかそういう時にこの女性らしいデザインのトップスがギャップを作れるかなっていう風に思うので、かっこいい感じの系統が好きな方の冬のデートコーデみたいな感じでも使えそうだなっていう風に思いました。はい、というわけで冬バージョンはこんな感じでございます。では
続きまして春コーデを紹介していきます。私が組んだ春コーデこんな感じです。さっきの印象とはガラッと変わって一気にこう春らしさが出たかなと思うんですけど、やっぱりさっきのシャツジャケットもそうだったんですけど、レザーのアイテムなのでどちらかというと秋冬感が出やすいアイテムかなと思うので、今回はボトムスで春らしい感じのカラーを使ってみました。春らしいパンツということでピンクの可愛らしい感じのカラーを使っているんですけど、普段私もねかっこいい感じのコーデが多いので、こういったピンクのパンツって意外と使いづらいアイテムかなっていう風に思うんですけど、レザーのアイテムを可愛らしい感じのカラーものに合わせると一気に着やすくなるし、このバランスがねめちゃくちゃ可愛いんですよね。レザーっていうちょっとハードなアイテムを可愛らしい感じのカラーでバランスを取ることによって、ちゃんと女性らしいんだけど可愛すぎない感じでコーディネートが組めるので、今回はね思い切ってピンクのパンツを合わせて春らしさも取り入れつつ自分らしさも出せるようなそんなコーデに仕上がったかなと思います。シューズとバッグはホワイトにして春のこの爽やかな感じも取り入れてみました。やっぱりこれ形が本当に可愛いので春とかアウターなしで着れると思うし、これ着るだけでとてもポイントになるアイテムだなと思うので、他のアイテムはすごくシンプルなものとかでも手抜き感が出ないかなっていう風に思います。はい、というわけで春コーデはこんな感じでございました。ということで全3種類のアイテムそれぞれ冬コーデ春コーデ着回してみました。いかがでしたでしょうか。今回そのシャギーのねアイテムを使っていったんですけど、本当に私すごいタイプなんですよ。だから絶対みんなもタイプだろうなと思って今回コーデ動画作ってみたんですけど、どうでしたかね。今回はねこの3つだったんですけど、他にもねとっても可愛いアイテムもあったりとか、冬から春にかけて着れるようなアイテムもたくさんあるので、よかったらぜひ皆さんもチェックしてみてください。概要欄に URL 貼っておきます。本当に合わせ方一つで今のこの冬でも着れるし、まだ春でも着れるようになるので、ぜひ皆さん参考にしていただけたら嬉しいなと思います。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ。